はいどうも、東海オンエアの哲也です。この度なんこの度なんとですね、チャンネル登録者数がなんと1万5000人を突破いたしました。ありがとうございます。ということで、そろそろね、サブチャンネルなんて作ろうかなってちょっと思ってるんですけど、ちょっとまだ悩んでるんですよ。なので今日はサブチャンネルを立ち上げるかどうかを決めるチャレンジをしたいと思います。そのチャレンジなんですが、こちら、ででん、ティッシュ。ティッシュを食べてる YouTuber とかいるじゃないですか。いないかな。なんかいると思うんですよ、そういうことをして、そういうバカなことをしてる人が。でもね、俺から言わせりゃそんなの甘いですよ。俺は一枚なんてそんな甘いことは言わないです。このティッシュ一箱全部今から食べます。もし食べきれたらサブチャンネルを立ち上げます。もし無理だったら一生サブチャンネル作りません。皆さんももし僕らのサブチャンネルが見たいと思うんだったらね、画面の向こう側で思いっきり応援しててください。それでは僕らのサブチャンネルをかけた挑戦スタート。ふざけてすみませんでした。でもさ、俺が普通にサブチャンネル開設しますって言ったらおかしいでしょ。どうやってそのサブチャンネル開設のことを伝えようかなって考えてたら、ちょっと創作意欲が、ね、湧いちゃって真っ黒やん、もう顔が。ってことでサブチャンネル開設させていただきます。ティッシュ食ってねえじゃねえかっていうコメント来たら全部消します。まあ東海オンエアの視聴者さんにそんな人はいないとは思いますが、こっからちゃんとした話なんですけど、サブチャンネルで何をするかっていうと、撮影の裏側、メンバーの日常、あとくだらないネタやら、くだるネタやら、くだるネタはメインの方か、あともしかしたらゲーム実況、あと趣味のこと、例えばウーパールーパーだったり、オカリナだったり、バイクだったり、他のメンバーの趣味もどんどん載せていきたいと思います。つまり東海オンエアファンの人はもうチャンネル登録するしかないということですね。サブチャンネルでしか見られない俺らの素顔がありますので、ぜひともチャンネル登録よろしくお願いいたします。この東海オンエアのチャンネル登録はこちらをクリック、そして新しいサブチャンネルはこちらをクリック、チャンネル登録よろしくお願いします。あ、スマートフォンの方は下からチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた、さよなら。